それなら俺も心当たりがある。彼とゾンビちゃんの会話にちょっと物騒なフレーズがあって。ああ、確かこいつには不死身だっていう噂があるってジェノスから聞いて。お前、まさか埼玉先生を疑おうというのか。他の組織のスパイの可能性も…って、そんな顔じゃないか。大体、埼玉先生がゾンビマンを殺害するとして、わざわざ武器など使わなくても一撃ですよ。手加減する意味で武器を使うという可能性もある。あ、先生、大丈夫です。裁判では俺が弁護します。やってねえって。まあまあ。そういや、第一発見者は誰なんだよ。いいえ、私は報告されて駆けつけただけで。キングさん、あなたが。なぜ今まで黙っていたんですか。キングさん、昨夜は何をされていたんですか。倒れているのを見つけたからフロントに連絡した。それだけだ。個室についている浴槽に浸かった後、眠りについた。なんでわざわざ部屋の風呂に入ってんだ。前から素性が知れない部分があったな、キングよ。何も隠しているつもりはないんだが。その音は戦闘態勢と受け取ってよいのかの。身の潔白を疑われてしまっては仕方のないことだ。